やっぱモノマネやっててね、アンナさんに会うときも結構ドキドキしたでしょ、初めて会ったの。いや、私アンナさん の私メイク、眉毛消してちょっとね、ちょっと悪意があるようなメイクやってるじゃないですか。それで私初めて楽屋に挨拶に行ったんですよ。でもう私の選択肢としたら、もう殴られるかやめてくれるって言われるかどっちかだなと思ってて、で楽屋に行ったんですよね、もう恐る恐る。でも、はじめまして、モノマネ芸人みかんですてか営業妨害になってないですかって聞いたら、アンナさんがめっちゃ私の方を見て、全然どんどんやってよそう、そうなんです。めっちゃ懐大きい方で、その何日か後に お母さんにお会いしたんです、アンナさんのお母さんに。で、アンナさんのお母さんに一応ご挨拶して、すいません、モノマネみかんです、いつもモノマネやるせいです、すいません、てか私このままアンナさんのモノマネやってていいんですかねって聞いたら、全然これ本当なんですよ本当に親子だなって思いました。パジャムさんの親子、あれだけ派手なんで殴られそうですよ普通の。ちょっとね、なんかそんな感じじゃないですか、アンナさんにもうやめてよこのモノマネとか言われそうじゃないですか。もうむしろ、いや逆にさ、なんか、似てると思うよみたいな感じで言ってくれて、なんか今度ね CM とかやりたいねみたいな感じで言ってくれて、超いい人です。めちゃくちゃ。そうなんですか。はい。ザーティンさんはメイクやった人に直接何人も会ってくるもんですけど、ね、結構会ってます。はい、ね、なんか言われます。いやでもみんなさんやっぱり喜んでくれますよ、本当に嬉しい。なんかやってる、なんかやってくれるの待ってましたとか、皆さんすごい待ってくれてる方がすごいいっぱいいて嬉しいです、今までもどの何人ぐらいのメイク、このまでメイク今約130そんなにやってるんですか。まだモデルさんに20人ぐらいやって、やっぱ自分のパートで限界があるので、あの別に決してモノマネメイクはできないわけじゃないっていう意味も込めて、あのそのこうパーツがなんとなく似てる方を選んで、そこはモノマネメイクして、そうそう、パーツの配置ですね、これから挑戦したいなと思う人います。挑戦したい人が実はもう結構今どんすごいやり尽くしちゃっててなので逆に今リクエストっていう感じですよね。もうなんかどんどんやっぱその番組とか出るたびにこれやってくださいって新作やっぱ求められちゃうので、結構すごいやり尽くし始めちゃってどんどん増えてきます。私とかもたまにモノマネメイクやるんですけど、ちょっとザーティンとかと違ってテープとか使っちゃうんですよ。そういうの入れたらもっと増える。そう、なんかいや、あのレパートリーは別に減ってるわけ、あの減ってるわけじゃないんだよね。あのこうやれるレパートリーが、そのやって喜んでもらえる、あこうみんながやってくれて嬉しいって思える人がだんだんちょっといなくなってきちゃった。やる方もね、まあ、今回ね、こうご自分の、ね、やってる、どうですか、本田こんな感じじゃないですか、純一さん、そうですね、だから、うん、え、僕を、私がモノマネメイクさせるってことですか、あ誰にですか、本田さんに、どの辺が思った、実は私さっきも言われたんですよ、僕を本田さんにできますかみたいな、よりにすることにできますかって聞かれたんですけど、自分いつも写真を見てからこう見比べるんですよ、違いを。でそこから自分が足していくっていう感じなので、ちょっと本田さんの顔自体をしっかり研究しないと、どこを足したらいいか。あ、なるほどね、はい、たまに本田さんの写真検索してたら僕出てくるときありますないでしょ、それいや、たまにありますよ、下の方ちょっと分かる分かる、4、5両目ぐらいに分かる、私もある、一応なってアナさん検索したら、はい、私バケモンみたいな顔がある全然似てないなっていうそうですか。メイクはするんですか、ジムさん。僕ね、ちょろっとね、メイクっていうほどじゃないんだけど、そのコントで本田さんじゃないやつとかでも、こうカツラかぶってちょろっとこう、もう僕なんかすごいですよ、だからマジックで描きますからね。え、マジックで眉毛太くするときとかも、もう分からないから、このアイブローライナーペンシル、アイブローペンシルとか知らないんで、もうマジックで描いて、で顔笑って、ああ油性やったみたいなそういうの多いですよ、やっぱりもう全然素人ね、その辺が。そのぐらいのレベルのメイクですよ。あ、そうですか。まあ、改めてね、まあ、今年、まあ、もう少ないあと1ヶ月中ですけども、どうですか、改めて1年振り返って。いや、何ですか、本当にすごい去年に比べたら、もう本当生活もすごい変わったし、毎日充実してるし、もう本当にすごく幸せです。
そうでもうあとでもやっぱモノマネメイクって正直自分の中で結局一発芸には変わりないのでちょっと来年どうしていこうかなっていう対策を今決めてます、うん、とりあえず今年いっぱいはもうしっかりちゃんと仕事をこなすっていう頑張っていこうかな。人生がいや僕もそうですね、1年前に比べたらはるかにお仕事させてもらってる中で、ただ自分が描いたビジョンにはまだまだたどり着いてないなってビジョンですか。イメージの中ではな、もうレアルマドリードでプレーしてるんでまあ来年ももっとだから高みを望んでね、こうどんどんやっていきたいなと思いますね。以上です。向かい転謎掛けやっていくんですか。向かい転謎掛けはもちろん、自分のなんていうんですかね、本田選手の向かい転シュートにちなんで作ったネタなんですけど、世界中で僕しかやってないネタなので、あれはオリジナルなんでずっとやっていきたいと思います。そうですね、私は本当にここ1年、ね、まあ、もう本当に忙しくて、まだ半年も経ってないのは肝心なんですけど、もう、ね、12月ということで、もう来年来るのはあっという間なんですけど、来年はですね、ちょっと私的にはなんか、ぶっちゃけちょっと2人目を作りたいなと思ってまして、今、妊活中なんですけど、あ、そうなんですか。そうなんです、そうなんです。いや、仕事セーブしてるんですか。いや、セーブはしてないです。セーブしてない。妊活中ってだけで、はい、そんなに仲良くも旦那さんまだいるんですけど、まあまあね、なんか体温とか測って、うん、2人目ちょっと欲しいなって結構考えてて、うん、本当は2個空きぐらいが一番理想だったんですけど、まあ、それもできず、まあ、今できると多分4つか5つぐらいになるんですけど、やっぱり兄弟作ってあげたいなと思って、だからちょっと来年は2人目欲しいなっていう願望はあります。来年ぐらいにもしかしたらおめでたかかもしれない。その時は皆さんよろしくお願いします。でも小沢圭さんね、お子さんの話とか聞かれると、はい、どうですかご自分的に。いや私実は子供すっごく大好きで、昨日も YouTube で赤ちゃん の動画を見てたんですけども、赤ちゃんが笑う姿がすごい大好きで、もう心臓なぐらい笑ってる姿がすごい大好きなんですよ。なので、まあ、確かにいつかは、まあ、赤ちゃん欲しいなとやっぱ思いますね。その前にでも結婚ですよね。その人いないんですか。今いないんですよ。まだいないんです。この前も言ってましたね。まだいないんですよ。子供できたら何歳ぐらいからマスクかぶせますか。マスクちょっとかぶせないと、さすがに息できなかったら困るんで、マスクかぶせないと思うから、もうちゃんと成人してから。そう、成人してからで。ちょっと、ね、改めましてレアナに100万本突破おめでとうございます。本当にレアナシリーズはですね、本当にすごい素晴らしい商品になっていて、本当に誰もが使っても気に入ってもらえる商品になっていて、ぜひ皆さんチェックお願いします。はい、ありがとうございました。こちらで箱根取材終了とさせていただきます。ありがとうございます。はい、こちら上の方にまた。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。